皆さんこんにちは、ハチマルです。今日はね、この時期、来なくてもいい、もの、黄砂、この黄砂についてお話をしてみたいと思います。黄砂、皆さん天災と人災どちらかお分かりですよね。黄砂は今は人災です。確かに昔はね、天災だったと思うんですが、今は、黄砂にプラスアルファでおまけがつくようになってから、これはもう確実に人災となっています。で、それはね、ここにも書いてあります。大気汚染物質とか、いろんな疾病を起こすね、細菌、ウイルス、いろんなものがこの黄砂に付着してね、中国本土からやってくるんですね。で、それらを出してるのは当然その大元である中国本土です。なので、これはもう人災なんですよ。で、この中国の、汚染物質で病気になる人が増えています。要はこう吸い込んで肺の毛細血管からね、それを吸収して体内全身回って発症していくんですね。で、中国本土では、これで年間に万単位の人が、万単位ですよ、の人が亡くなってます。命を落としてます。私ね、何年か前に一度何だったかな、環境庁だったかな、ちょっと名前正確じゃないかもしれませんけども、環境庁に手紙、まあメールですけども、メールでね、ちょっと言ったことがあるんですよ。これこの時期ね、黄砂の時期って、まあ、頭痛もするし、まあ、私もそうなんですけど、花粉症にも似た症状も出てきますし、もう頭ガンガンする時もありますし、やっぱりこう薬をね、薬局で買って、でやっぱり症状を抑えないといけない、その薬代の請求ぐらい中国にしたらどうやと、そういうぐらい賠償させろって一回言ったことがあるんですけど、まあ返ってきた返事は、なんていうんですかね、社交辞令にももう似たようなお決まりの文句でした。さて、来週、明日月曜日からのこの黄砂の、分布を見てみるとですね、実は来週前半ぐらいから高濃度でやってくるんですよ。これほら、だんだんと色が濃くなってきてるでしょ。高濃度のがやってきますよ、来週前半から後半にかけて。日本全土を覆い尽くしますから、ちょっと皆さん注意してね、マスクはされた方がいいと思います。で、もう一つ、あまり関係ないんですけど私これを知ってましたから、本当はね、今週洗車、まあ久しぶりに車洗おうかなと思ったんですけど、やめました。全く意味がないんで、もう多分1日もしたらもう真っ白けになりますわ、来週ね。なんで、時間と水資源の無駄なんで、車洗うのはもう今週はやめました。というところで、皆さんもね、まあこういう今状況、まあこれ予報ですけども、多分ほとんどこうなるでしょう。もうね、今映ってる右側の図見てもらったら分かりますけど、日本全土もうほとんど濃い茶色の、黄砂が覆い尽くすような感じになってきますよ。なので、来週外出するときはね、必ずもうマスクつけてください。まあうちの子供でもね、マスクってちょっとなんかかっこ悪いとか言って言ったりしてますけど、もうそういうことを言ってる状況じゃないですね。それで病気になったらね、ほんとバカみたいですよね。ぜひマスクをつけてください。ピタッとこう周囲がね、こう密着するマスクですよ。はい。で、あと洗車もね、もうやめといてください、来週。もう全く意味ありません。はい。時間と水資源の無駄ですから、窓を拭くだけにしてください。もう時間ももったいないし、水ももったいないですわ。なので、そのようにしてね、切り抜けていきましょう。はい。